お、グループ YouTuber っぽいですね。絵面がすごい不思議。ダラウッといきましょう、ダラウッと、はい、こっちはね、さっきちょっと頑張ったんで、配置チャンネルなんでね。あれ、その自覚があったらさっきのチャンネルをさっきの動画もっと違ったんじゃないかな。配置チャンネルは何やってもいいんで、逆にその歩んでもでもいいし、はい、下ネタもいいでもいいし、はい、こういうふうにラフにね、こうお茶を飲みながらでも大丈夫、大丈夫ということで、まあどこをね最初に使ってるかわからないですけども、はい、ちょっと今回ね無理言って一対一で喋らせて、無理言って、全然無理を言われた記憶ないです。あ、本当ですか、はい、いい人ですね。またまたいいとか悪いとかそういうのじゃもうないから。なるほど、間違って、さっきの新潟大学出ちゃって出ちゃってそうかそうか、まあ家みたいなもんなんでね、まあ、気楽に行きますね、はい。頑張る、めちゃめちゃ身近なテーマかつ、はい、考えてみれば深い話ですね、実は、うん、掘ってみると。そうですね、答えはないよ。あの動画みたいにね。そうそう、基本答えはないんだけど、ね、そう、俺の意見はまあ、はい、ちょっとありますあるかなと。それ聞きたいなってすごい思って、はい、聞いちゃいますか。聞いちゃいたいですね。結論から言うと、はい、どっちでもいいじゃん。っていうことに帰着するんですけども、うん、まずなんで頑張らないといけないのかっていうところですよね、うんうん、そもそもね、はい、ハイチさんはどういう時に頑張りたいって思うんですか。あ、振ってくる。でも自分はなんかでも似てるんですよ、別に頑張ろうが、うんうん、まあ、頑張る前がいいんじゃないかって思ってて、うんうんうん、頑張りたいことがあるんだったら頑張ればいいし、いいですよね、って思っちゃうんですよ。っていうか多分その内なる、はい、そういう頑張らなきゃみたいな闘志って、はい、勝手に湧き立っているものじゃないですか、それって、うんうん、なんかその頑張りたいって気持ちがない状態で頑張れないのは当たり前で、だって自分がそういう意志じゃないからっていうことじゃないですか、うんうん、ってことは自分は別にそこまでそれに対して熱量がないってことだから、はい、まあ、それはそれで別にいいし、いつかそういう熱量にぶつけたいものが誰かしらあると思うんで、うん、そうなったら頑張らざるを得ないし、むしろまあ勝手に頑張っているみたいな、うん、頑張ってる時って勝手に頑張ってるくないですか、勝手にというか、なんというか、うん、気づいたら頑張ってる感じはしますよね、内なるモチベーションみたいな、うん。花尾さんで学生時代ってありました。あ、学生時代って、あ、ごめん、ありました、ね、そうそう、ごめん、学生時代ってありました。ごめん、なんか俺なんか人生レベル20から始まった。ごめん、そう、ごめんなさい、びっくりした、たものが目的を省略しすぎて、そうそうそう、読み切れなかった、今伝わるかなと思って、ごめん学生時代はそうですね、はい、でも正直僕も部活とかに関しては、まあ、親のせいとかじゃないんですけど、はい、なんか入っちゃったから、まあ、なんとなくやってるっていう組織ももちろんありましたし、うーん、勉強に関しては一回成績、まあ、いいの取っちゃったから、はい、維持しなきゃみたいな、うーん、結構そういうプラスではないようなモチベーションでやってたかなっていうのは、うんうん、まあ、言い過ぎですけど仕方なくっていうのが、はい、ちょっと面としてあって、はい、それは、はい、もともと心配性なんですよ僕、結構、まあ、皆さんと全然説得力ないかもしれないですけど、成績良くないとやばいんじゃないかみたいな、うん、だからほんまに僕は昔はですよ、なんかその井の中の蛙というか、やっぱりその学校という、まあ、悪いこと言い方すると牢獄のような狭いコミュニティの中で生きてきたんで、うんうん、そこの中が全てじゃないですか。そうですね。でそこの中ってやっぱり成績で評価されるものが結構やっぱ圧倒的に多くて、うん、それで自分の次が決まるみたいな、まあ、そういう世界じゃないですか、うん、それに結構固執してて、成績良くないとやばい、自分が危ないみたいな、うん、脅迫観念みたいな、そういう気持ちに取りつかれてて、勉強も、まあ、周りがもちろん頑張ってたから自分も頑張らなきゃっていうのもありつつ、で自分も頑張らないと、まあ、いいところに行けないとか、うん、頑張らないと詰んでしまうんじゃないかみたいな、うん、そういう競争の中にやっぱがむしゃらに生きようみたいな感じでしたよ。だから予習ができてなかったら僕泣いてたりしたんですよ、うん、まあ、学校自体が厳しかったんですよね、ゼゼ高校っていうところなんですけど、教えてましたもんね。まあそんな中で頑張ってきてて、はい、全然将来見通せてたわけじゃないし、まあ、これがネガティブなのかどうかは分かんないですけど、まあ多分皆さんと同じような気持ちで危機感みたいな、そういうところで頑張ってたかなって思いますね。でもね、うーん、だそれで言うと、はい、多分もしかしたら壁を壁とあんまり感じてないかもしれないですね。多分なんか頑張る基準とかもみんなで言う頑張ってるは、俺で言う頑張って当たり前やの状態かもしれないですね。あ、なるほど、それ普通じゃないみたいな、ちょっと基準が高いかもしれないですね、まあ、そういう意味で壁にぶち当たったなって心の底から思うことはあんまりないんですけど、忘れてるだけかな。いや、今、まあ、YouTube やってても、はい、なんかうまくいかねえなとかって
あるんですか？今じゃなくて昔もいいですけど。それで言うと、はい、まあ、やっぱ嫌な状態っていうのは、はい、まあ、自分のなんか意思とは違う方向で自分に嘘をついて頑張ることはできないですね。やっぱりやりたくないとか、はい、いや自分本当はこうじゃないけど、うーん、みんながそう言うから今はこれやらなきゃみたいな時は結構僕モチベーション下がるタイプですね。あ、自分が心からそう思わないと頑張り抜けないというか、なんか俺は本当はこっちやりたいけど、まあ、親に例えば言われるだとか、親の意見に従うことほぼないんですけど僕は。そうなんだ。泣いて蹴る時もあの親に一回も言わずに事後報告をしてたんですよね。あ、そうでしたっけ。なんか親に人生を握らせないっていう、まあ、スタンスなんですけど、例えばじゃあチームの中で、はい、僕納得してないけどこっちの方向行きたいみたいな、うん、なったらちょっと僕合わせられないかもしれないですね。個人主義なんですよね、かなり。まあ、個人は嘘をつかないというか、うん、絶対的に信頼できるっていうのも、それはすごい分かりますね。やりたいって自分がその熱を持ってそこに向くじゃないですか。だから壁って感じないのかもしれないですね。まあ、それで言うと多分、はい、壁に当たらないような選択をしてきたのかもしれないですね。いやそうかな、分かんないけど、まあ、そうですね。僕はでも多分自分の好きなものにすごいピュアなんですよね、多分。例えば当時僕アニメ大好き で、はい、でそのやっぱアニメが好きってことは今の YouTube にもかなり影響してて、僕を作っている要素の一つなんですけど、はい、まあ、でも当時それがあんまり認められてなかったんですよね。大声で言えない文化というか、まあ、僕自身もなんかキモいと思われるんじゃないかみたいな、はい、まあ、そういうやっぱ恐怖心もあって、はい、自閉的な子供だったんですよね。なのでコミュニティも狭かったし、はい、でもなんかそういう趣味をやめるか、はい、アニメ好きかを取るかだったら、はい、好きな方を取るんですよ絶対に。だから別に友達とか別にいらへんから、もうアニメを愛するみたいな、純粋に。で当時はアニメもそうだし、まあ、ニコニコ動画がすごい大好きだったんですけど、はい、まあ、そういう好きな方向にすごいなんか熱を注ぐで、まあ、浪人の時とかはもう僕ボイスレコーダー買って、はい、歌い手さんの真似事をして、まあ、替え歌を作って歌ってみたを、はい、浪人時代に投稿したり、はい、みたいな、はい、でなんかちょっとしたムービーを作ってみたりみたいな、その頃から、まあ、あったんですよね、うん、好きなものには頑張ってる感覚ないんですけど、うん、まあ、勝手に熱を注いでしまうという性格 で、うん、で YouTube っていうのは、まあ、それが僕が自分が好きなことだったので、うん、はい、まあ、そのままこう頑張るとかいうのじゃなくて、ただしたいことをやり続けてきた結果こうなったみたいな感じなんですよね、うん。それはもちろん、まあ、続けるべきですよね。続けるっていうか、その自分の好きなものを追う、うん、で基本的にあの僕自分勝手な人間というか、はい、あの日本ではあんまり好まれないかもしれないですけど、まあ、自分の欲に忠実なんですよね、かなり。で自分がしたいことは誰の意見も聞かず勝手にやっちゃうんですよね、まず。まあ、でも逆に親の意見とかを素直に聞く人がなんかあんまり理解できないですよね、逆に。まあ、それはなんか僕の親がなんかその物分かりのいいというか、まあ、言っても聞かないだろこいつみたいな、まあ、そういうスタンスだったからなのかもしれないですけど、なんか親に何か言われて妨げられたみたいな経験が皆無なんですよね。それはでもなんかでかい気がするし、もし自分に子供がいたら基本放置プレイで行こうと思ってるんですけど、まあ、とりあえず子供がハマったことを伸ばすような教育で行きたいとは思っております。いいパパになるよね。そう、なんか別に賢くしようとかそういうのもなくて、うん、子供ができそうな目を育ちそうな目をいっぱい作ってあげたいですよね。そしたら必然的に頑張れる、 そこに熱を注げると思うんですよね。まあ、一応自分は親一応やってて2人息子がいて、すごい教育で大事にしてることがあるんですけど、はい、親はレールを敷くのが仕事じゃなくて、こういうレールがあるんだよって教えることが仕事だと思ってるんですね。本当にその通り、おっしゃる通りだと思ってます。僕も同じような感じで、はい、まあ、今 YouTuber というね、最近こそ知られつつありますけど、うん、普通の人とはちょっと変わった選択をした人として、はい、他の人たちにこういう生き方ありますよって、やっぱ高校生とかって絶対視野がどうしても狭いじゃないですか、はい、絶対大学行って普通の一般企業に行ってみたいな、うん、そのイメージしかないじゃないですか。そうですね、で実際俺も就活した時はもうそんなイメージだったんで、うん、ただ YouTuber やっててもまだまだ知らない生き方の人も絶対たくさんいるじゃないですか。そうですね、なんやかんやみんな生きてますと。それで一応席の数はもしかしたら決まってるかもしれないですけど、できるだけ全員がもう最大多数の最大幸福的な感じで、うん、みんなが適材適所で自分の理想のワークスタイルを築けるようにしたいんですけどね、うん、でその時にもしこう周りの人が普通のとこ行くからって言って一歩踏み出せてない人とかの背中を押してレールから踏み外させるのが好きです。
踏み外すっていうなんかネガティブイメージになりますけど、まあすね、本当はこのレール行きたいって人がその背中を押してあげるってことですもんね。なんかそういう道連れを増やしたいですね。いい道連れというか、まあその人の殻を壊すお手伝いをしたいですね。でもいいこと言うそれはでもやっぱ自分がまあ YouTuber という本当にしたいものになって、まあ、周りの人もまあそうであってほしいっていう、まあ理想論かもしれないですけど、まあ現にね、まあ、ブレイクスルー佐々木くんや、まあ、伝言さんもそうですし、まあ、あと他のね皆さんが知らないところでもしかしたら人のね歩みをこうこっちの方にあらぬ方向にね変えさせてたりするので、まあ、それはちょっと続けていきたいですね。でも結果的にその人の人生がプラスになればいいわけですし、そうですね、やっぱもうそっちに行っちゃったからには、もうプラスにするしかないんですよそいつは。そうですね、だからこそ頑張るんですよねそいつはもう、一回そうなったら、例えば今のやりたくないことをやっているんだったら一回やめてみて、やめた瞬間に気づくんですよ、ああ俺には浮き輪がないって。そうですね、まあ、普通の会社がダメとかそんなんじゃないですけど、守られているから、まあ、やりたくないけど全然普通に生きていけるみたいな、ちょっとそのネガティブな感じで生きてる人がいるとするなら、浮き輪みたいなものにねやっぱ甘えちゃうと思うんですよね、その浮力体に、でも内定を辞退するメールを送った瞬間に気づくんですよ、やばい浮き輪なくなった、何もないんですよね。そう何もない、漕ぐのは自分しかいない、漕がざるを得ないってことは日々もう犬かきするしか進めないっていう状況なんですよ、まあ、これがまあ個人事業主ってことなのかもしれないですけど、まあ、やっぱり自分で動かなきゃ何も始まらねえっていうことにその瞬間気づいて、そしたらもう勝手に走り出してるんですよね。だからその辞めた瞬間世間から黒歴史だと言われても白に変えればいいですもんね。 それがでもう俺 Facebook 嫌いなんですけど、その時だけは投稿しましたね、ご報告がありますみたいな。あそうなんだ、いやそんなしたっけな、いや放送かもしれんけど、はい、その時だけは俺の知り合いをビビらせてやろうと思って、まあ、YouTube とは言わなかったですけど、まあ、なんか自分のやりたい方向で、まあ、これから頑張っていきますみたいな、そういうなんかクソ真面目な文章を書いて、おこれ書いたからにも逃れられへんやんけと、いう感じで、決意が固まったというか、そっからうおーってなりましたね。でもアニメとかすごい刺激受けてるから、非日常にすっごい憧れを抱いてて、なるほどなるほど、なんかうわすごいとこ来ちゃったよみたいな、ね、すごい楽しいですね。やっぱその生きてる感覚をめちゃめちゃ得れる、まあ、この働き方だけがまあその正解とかじゃもちろんないんですけど、まあ、もしやりたいことがあってまだできてない人は、まあ、何でもいいから黒歴史作りまくったらいいんですよ結局ね。そうですね、白に変えればいいですかね、でもチャレンジは絶対若い頃の方が絶対やりやすいじゃないですか。そう間違いない、間違いなくやりやすい、何回もですけど、まあ、結局それがまずやり始めれるのが多分大学特に1年生とかからだと思うんですけど、まあ、ウキウキねするのはもちろん分かるんですけども、いろんなことをやってみてほしいというのが願いなんですけども、なんかやってみようかなって気持ちって割とすぐ消えちゃうって思ってて、自分は確かになんか一瞬なんか刺激さ受けて、分かります、それあります、賞味期限ありますよね、ありますよね、絶対あります、結構早いですよね、そうです、ほんと2日3日とかなんで、そうなんかその時の衝動に駆られるがままに行動するみたいな、それが人生のターニングポイントになることってすごく多いと思うんで、そうですよね、みんな多分大学生とかなんかバカやると思うんですよね。例えば僕だったら現茶買ってすごい舞い上がって、はい、四国かなんか急に一人で行きたくなって、現茶で行ったんですけど、もう絶望したんですよね帰り、突拍子もなくもう半袖半ズボンで何も持たずに行ったんですよ、はい、もう夏なのに凍えながらもう松屋の牛丼とか食って、そういうなんか衝動に駆られて行動するみたいな、あるじゃないですか、なんか急になんか YouTuber になりたくなったんだったらとりあえず撮ってみればいいし、みたいな、その時になんかお金がどうとか、あんまり思わないでほしくないですか。そうですね、なんかできない理由数えたらキリがないじゃないですか、本当にそうですよね、お金が足んないんだったらお金がじゃあできる範囲でやればいいだけの話だし、自分が興味あることってすごく大事にしてほしいな、それ大事です、本当に大事、それ一番大事だと思います、何よりも。なんかすみません、このテーマでって思って喋ってもらったんですけど、想像以上に花尾さんがいい話するんで、僕、まだちょっと話してなくて、肝心なところを、あ、OK です、OK です、まず自分の、心情というか、頑張ることについてちょっとお話ししていいですか、結構僕死を意識するんですよね。だから俺が YouTube 一回やめるとしたら、幸せになるためには